参議院議員候補立憲民主党相崎佐和子です。今日は朝は垂水駅、そしてお昼は姫路駅で、夕方以降はこちら明石駅で活動をしました。皆様に思いと政策を訴えさせてもらいました。物価高を抑えて収入を上げて私たちの暮らしを守ります、相崎佐和子です。で、応援に駆けつけてくださったのはこの方々、ではどうぞ。衆議院議員の桜井秀です。絶対当選するぞ。するぞ。明石市議会議員の林真美です。沢ちゃん頑張れ。頑張ります。